いや。はい、どうも、皆様、こんにちは。マロ TV マッシュチャンネルのグロンパでございます。今回ですね、特にやることないんですけど、お話しします。これですね、前にもやったね、編集力を試す動画、だいぶ前にやったじゃないですか。今回はね、あれをね、ちょっとね、もう一回やろうかなと思ってね。それじゃあ、今回は、なんか、前の動画は、音とかで、効果音、あれですね、音とか入れたじゃないですか。あれはもうほぼ、全然少なかったんで、入れた効果音が。あと、他にはもう、ジャンプして他の場所に移動したり、ワープしたり。ああいうんじゃなくて、まだ効果音とかがいっぱい余ってるんで、今回は効果音にしようかなと思って。ね。それじゃあ、真っ暗になってやるんでね。それじゃあ、どうぞ。0時3分52 0時3分52 0時3分52。さっきさ、0時3分52っつってな。面白い。はい、どうでしたか？僕の編集アプリにはね、このぐらいの音が入ってるんですよ。で、今回の中で一番怖かった音がこちら。怖いでしょ。それだけです。はい、ということでですね、本日もご視聴いただきの方にありがとうございました。ということでまたお会いしましょう。バイバイ。